こんにちは、ゆっくり霊夢です。マリサです。今回は競馬事件簿をやっていくわよ。おお、前回はディープインパクトの大専門症失格の原因、禁止薬物、イプラトロピウムが検出された事件と、イプラトロピウムとディープの怪しい関係、陰謀論にも触れたけど、人によって色々意見もあるし、ディープを擁護したい意見も散見されたけど、イプラトロピウムが競走馬の失踪に関して、かなり重要な位置の器官である器官、気管支に作用し、酸素の取り込みを向上させる薬であり、競走後の検査でイプラトロピウムが残留して、失格になったことは事実である。そして、ディープが現役の頃には、このイプラトロピウムは日本では禁止されていなかった。確か引退後にそそくさと禁止薬物になったんだよね。その動きと内部関係者の、イプラトロピウムは競走能力に影響を与える、という意見が出ちゃうとね。英雄だとかラッピングされてるけど、実は作られたヒーローなのかもしれない。ということかも。まあ、JRA やマスコミもディープが勝つという予定調和があるように振る舞っていた面もあるし、正直当時を知る人間としては違和感があったわ。おう、今回はどんな事件を解説するの？今回は前回の動画でちらっと触れた、北芝スペイン事件。その事件で検出された禁止薬物であるカフェイン。そして、このカフェインによって運命を狂わされた、一口馬を解説しようと思うわ。カフェインってコーラとかコーヒーに入っているやつ、人間はよく摂取してるし、タバラみたいに、覚醒剤みたいな効果はないわよ。人間でも覚醒効果は確認されていて、馬が興奮してしまう観点から、興奮剤として投与が禁止されているわね。また色々学説があって、投与すると競争能力がアップするとかしないとか、公正競馬を是とする JRA だと、遠ざけておきたい薬物ね。で、今回の主役はピンクブーケという、キャロットクラブで2012年に募集された馬よ。おお、今をときめくノーザンファーム系列のクラブね。抽選が厳しくて出資したいけどできないほど、人気のクラブって聞くけど、そうよ。ウプ主もディアデラノビアに憧れたもんだわ。なぜそこなの？そして、この事件の主役、ピンクブーケは、自分の能力を競馬場で証明するも、大どんでん返しで地方やローカルをどさ回りする運命を強いられてしまうの。しかも最後も救いがないわ。は、それは一体。じゃあ、解説スタートよ。ピンクブーケ父、名称サムソン母、ピノシェット母父、ストームキャット。母父は大種牡馬ストームキャット。おお、母父、ストームキャット、ディープインパクトと相性のいい繁殖ね。そうね。ディープとストームキャットは絆などの成功例が多いわ。しかもストームキャットは最高で種付け量が6000万まで高騰した馬で、ストームキャットを交配する繁殖はそれなりの血統である少佐なの。6000万って？すごいわね。事実、母のピンクタートルはピノシェットを産んだ後、日本に輸入されオークスを制するレディパステルを産んでいるわ。そしてピノシェットはアメリカから繁殖品馬として、期待されて輸入されたわ。母父、ストームキャット。相当期待されて当然ね。市場も期待していたのか、日本での発語はセレクトセールにて、約2000万円で落札される。そして、その後の産駒は主にキャロットクラブで募集されるようになる。よくいるクラブにおなじみの血統ってやつね。黒船との子、ダンスインザダークとの子、金亀との子が、だいたい一口 3.5 万円から、7.5 万円の総額3000万円以下の比較的低価格で募集されていたわ。ピンクブーケの兄弟で最大の活躍馬は、前線マンでオープン特別を賑わせたスピリタス。2億円も稼いでるわね。馬主高校な馬ね。ピンクブーケはピノシェットの最後の子で11番子だった。当時名称サムソンは活躍馬を出せず、産駒の評価も低下傾向だったため、本馬は比較的安価な総額1400万円、一口 3.5 万円で募集されたわ。この母系でこの価格。母は高齢だけど、安いわね。ただ、キャロットのことだからすぐに満口じゃないの。ピンクブーケは満口にならずに、小西厩舎に入厩しているわ。おお、じゃあ、新規会員でも出資できた馬なのね。そうね。でもこの馬が初めての出資馬だったら、一口やめてるかもしれないわね。は、
それは一体、2014年12月7日中山新馬戦でピンクブーケは一着になる。おお、この価格で新馬勝ちは夢しかないわね。しかも、名将サムソンは晩成傾向があるため新馬勝ちは珍しく、この勝利は当時の名将サムソン3区の牝馬、初めての新馬勝ちだった、安価な馬でクラシックの夢？ひょっとしたら、出社はみんな心が躍ったわ。しかし、12月10日に JRA よりお手紙が届く。一体なんで？ JRA 構成室よりピンクブーケの尿検査の結果が出て、禁止物質のカフェインが検出されたとの報告だったの。は、一体どうして？厩舎かなんかで何かあったの？原因は後で説明するわ。ピンクブーケは1着入線であるが競馬法に照らし合わせて、賞金没収の上失格になったわ。失格だから出走手当もなし。厳しい処分ね。ちなみに小西厩舎は1週間の競走登録自粛。事実上、1週間の休養を余儀なくされたわ。ピンクブーケは新馬戦を走っただけで、出社も何も得ることはなかったわ。ちなみにこれは、原因が究明される前の対応よ。は、犯人や原因がわからないのに JRA は失格とか休養とか決めてしまったの。そうなの。そしてピンクブーケは新馬戦を一度走ってしまったため、次は未勝利クラスから出走することになるわ。しかも JRA としては21年ぶりの不祥事、事件解決までは、ピンクブーケを出走させることはできないわね。そんな、原因もわからないのに新馬戦の出走も剥奪で、未勝利だって早く脱出しないといけないのに足踏みなんて。ちなみに禁止薬物検出はディープインパクトの凱旋門賞以来のことになるわ。そして、ピンクブーケの事件は、事件性の観点から船橋警察署も調査に乗り出したわ。事件性って、昔、バスター事件という事件で大レースの有力馬の買い馬桶に、何者かによって抹茶の粉末が投入されたことがあったの。抹茶はカフェインが入ってるわね。犯人は対抗馬の厩舎関係者で、有力馬の妨害をして対抗馬を抗争させようという動機だった。この事件で調教師を含む厩舎関係者が中央競馬からの追放や、4ヶ月の調教停止処分などの重い処分が課された。つまり、前例もあることだから。もっと大きな事件、例えば八百長とか、そういう線でも捜査されたわ。過去にそういうことがあるなら、公正性を重視するなら仕方ないところもあるけど、ピンクブーケやピンクブーケの出資者の側に立つと、新馬戦一着の賞金、手当は丸々没収。ピンクブーケは未勝利のまま。次でもしかったとしても、新馬戦と未勝利戦は賞金体系が違うし、ピンクブーケのクラシックへの希望もなくなるわね。ちなみにピンクブーケの一着入線したレースは、到達順位通りで確定しているわ。JRA の開催の駒にしかならなかったのね。そして、2015年2月18日、事件から3ヶ月近く経って、JRA から事件の真相が発表された。結論から言うとピンクブーケ、小西調教師、船橋警察署が調査した人間は誰も悪くなかった。一体どういうことなの？サイペットと呼ばれるアメリカ製の飼料添加物に、カフェインが間違って混入していたみたいなの。JRA はこのサイペットの流通過程で、何者かが意図してカフェインを混入させたかもしれないと調査したが混入の痕跡は認められなかった。これは一体、どういうことなの？小西厩舎にあるサイペットには確かにカフェインが混入していた。これと同じロットの在庫の未開封品を調査したところ、カフェインが検出された。つまり、アメリカのサイペットを作っていた会社が混入させてしまったの。じゃあ、みんなしろってこと。そういうことね。カフェイン混入の原因は、製造会社が原材料の一部が足りなくなったために、同じ原材料ではあるが、別のロットで生産された原材料を使用し、その中にカフェインが混入していたことが原因だった。JRA では製造ロットごとに飼料添加物を、JRA の下部組織である競走馬理化学研究所で検査を義務付けているが、どうやらアメリカの会社と JRA 側でロットの認識が違っていたらしく、JRA としては同一ロットで JRA に納入するのであれば、
原材料も同じく製造されたロットが同一ロットの原材料で統一して製造されているはずであるということだったのだが、アメリカの会社としては原料のロットまでは同一のロットで製造しなくてもいいと考えていた。そして、原料のロットは違うもので製造されたが、飼料添加物サイペットとしては同一ロットでカフェインが混入しているものができてしまったというわけよ。じゃあ、アメリカの会社が悪いってこと？これも難しい話で、アメリカの会社と JRA の認識の違いのすり合わせができてなかったから、発生した事故なのよ。アメリカの会社にも責任の一部はあるにしても、声高に糾弾できる内容ではないわ。現に JRA は、アメリカの会社に再発防止の指導しかしてないしね。なぜなら、JRA の管理体制に不備があったことがこの事故の原因だったの。このロットについての認識のすり合わせができていなかったのはもちろんのこと。このサイペットの販売代理店が JRA の子会社の JRA ファシリティーズだったからなのよ。結局 JRA が悪くてピンクブーケも、小西厩舎もキャロットも誰も悪くなかったのね。そうよ。でも JRA は飼料を買うお客様であり、今回の被害者小西厩舎について、以下の言葉をこの時かけているわ。小西和夫調教師並びに担当調教助手に対する処分は行わない。なんという上から目線。これはひどい。ここで問題になったのが、JRA の子会社が輸入販売し、JRA の下部組織が検査して通過したものを使用して、禁止薬物が出たら、馬自身や馬主のキャロットや小西厩舎だけ処分が下されるのは疑問符がつくということ。ありえないわね。だって、お墨付きのものを食べて、失格だなんてそんなのないわよ。しかし JRA は JRA ファシリティーズに責任を全部押し付け、厩舎、馬主の不利益に誠心誠意対応するように、という指示だけしかしなかった。これは、自分の出資馬だったら怒り狂ってるわね。JRA ファシリティーズは、幻の新馬戦の賞金と手当は保証したわ。しかし JRA はプレスリリースをしただけだった。しかもこの時の JRA のプレスリリースは通常なら、Twitter などでリツイートができる仕様になっているが、この時はなぜかこの機能は外されていた。よほど拡散して欲しくなかったみたいね。JRA の対応はあれだけど、ピンクブーケの保証は実害分だけなの。正直安すぎるわ。キャロットは JRA に対して金銭はもちろん習得賞金面での救済、未勝利馬ではなく500万下の馬として扱ってほしいと交渉していたみたい。でもその願いは聞き入れられず、この事件は収束したわ。ピンクブーケはどうなったの？ピンクブーケはカフェイン検出直後に骨折してしまったわ。その骨折は未勝利期間には回復できない、治療に時間のかかる骨折だった。不運が群れになってますわ。それでもキャロットと小西調教師は、JRA 所属のままで未勝利期間が終了しても、ローカルでフルゲートにならなければ、500万下のレースに出れるので、そこで勝利を目指した。そこで2着投資競馬はしたが、やはりレース選択の面から一度地方転出して、500万下の権利を持って再転入することにした。いきなりの500万下で2着なら希望があるわね。そのだけ競馬に転入したピンクブーケは3連勝で JRA 再転入の権利を得る。おお、すごい、高速で JRA に戻ったわね。そして新潟で500万下線を2勝し、1000万下線でも2着と十分な競争能力を見せつけたが、クラブの引退の規定もあり、6歳春にて引退。こんなに不運に見舞われながらも約3000万円の賞金と幻の新馬戦の保証金で約3500万円を稼ぎ出した。この金額は自身の募集金額の約 2.5 倍だった。馬主高校内馬、順調に行っていればクラシック出走はあったかもしれないし、少なくともトライアルには使えていたかもしれないわ。一口馬主は儲からないけど、そういう夢を買っている一面もある。JRA はそこのところ、わからないのかな。ピンクブーケは繁殖品馬として子供がキャロットの募集馬に並ぶでしょうから、活躍馬を出してこの JRA の不祥事が広まるようになってほしいわね。頑張れ、ピンクブーケの子供たち。以上になります。ちなみに、これと同じ事故を2019年6月の出走馬大量出走取り消し事件でやってるからね。は、一体どういうことなの？ピンクブーケの事件は全く活かされてないし、2019年の事故は大騒動になってしまったわ。これは出資者はいたたまれないし、
再発防止という観点からも JRA の組織としての問題があるわね。2014年度から JRA の理事長が変わってるんだけど、正直このお方が就任してからろくなことになってないわね。お、だから次の動画は2014年以降の JRA の施策のおかしさというか、ウプ主の気に食わないことを私の軽バロンでやろうと思うわ。タバラは一体、まだまだ。高評価ボタン、チャンネル登録お願いします。それでは、